がこれから3時頃から降り始めるって。あ、やっぱり、うん、予報ではこれからまた雨になるようなんですね。うわ、びっちゃびちゃ、ここやばいやばいやばい。さあ見てください、地面はこんな感じですね。びちゃびちゃです。はい、というわけで中に入ってまいりました、はい、寒いです。寒いね。寒い。外はね、でも17度ですね。中も17度、うん、何も変わりません。こっち来て、みーちゃんもね、こっち来て、こっち。お芋を見てそわそわしてます、うん、今日ね、来る時ね、あのスーパーで焼き芋を買ってきたんですね。ご覧の通り、りゅーちゃんはそわそわしてます、うん、もうね、これ買ったって知ってるからね、ずっと、うん、美味しいね、これね。りゅーちゃん好きなんだよね、焼き芋ね。優しくね、優しくねって言ってるでしょ。いや、止まらないの。止まらない、もうダメだよ、目がいっちゃってるもん。優しくよ。そうそうそう。以上、ルーちゃんのお芋ショーでした。それでは、久しぶりにコメント返しでもしましょうか。あ、面白いのがあったよ。あ、ちょっと暗号みたいな名前になっちゃってるから誰さんか分かんないんだけど、うん、いつも楽しく拝見しております、はい、ありがとうございま す, います。我が家にも愛犬がおりますけど、うん、どうしてアキさんよりひのばさんにべったりですかという質問が来てます、はい、これはね、基本、まあ、ルーちゃんが嫌がることっていうか、病院に連れてったりシャンプーとか、あとなんだろう、トリミングは連れてってるんですけど、まあ、トリミングに連れてくのもそうだよね、うん、まあ、あと、まあ、そういうルーちゃんがちょっと嫌がることをママがやってくれて、逆に僕はね一切やらないんですよ。だからだよね、うん、多分ご飯をあげてるのも私だし、まあ長いよね、ルーといる時間の、うん、もう俺より長いはずだよね。多分そういうことなんじゃないかなと思います。あとはね、ルーが何してほしいかっていうのはすぐやっちゃうからだよね。そうだね、この人に言えばやってくれるっていうふうに覚えちゃってるんだよ。あれだって、その年齢超えてから、パパが、犬はもうこの先短いから、もうこれからは、ルーの言うことを聞いて、そう、とことん甘え。とことん甘やかすんだって、そう。言い始めて、そっから、もう本当にパパから離れなくなったよね。うん、だって怒らないし、何でもあげるし、甘やかすし。あげるっつっても、欲しいって言った時にあげるのよ。うん、何もしないで、わちゃわちゃ遊んでるのに突然こう食べるかってあげないし、うん、欲しがってんのがわかるじゃん、おやつ欲しいなって、うん、呼びに来るしさ、そういう時にあげるし、だから言えば分かってくれるっていうのが分かってんだと思う、うんうん、だからだと思う、私にべったりなのはね。あとはメス犬だからです。今、うん、キャンプ場で井戸場チャンネルを流しながら飲んでいます。ありがとうございます。ありがとうございます。トイレが綺麗なキャンプ場をいつも探していっているんですが、はい、当たり外れがあり、綺麗なキャンプ場はキャンプ場選びのコツがあれば教えてください。綺麗な、あ、トイレが綺麗なキャンプ場、うん、まあ、一番早いのはオープンしたて、あ、うん、まあ、直近1年以内とか、うん、まあ、今で言うと2023年オープンみたいな、うん、絶対綺麗だよね。そうだね。うちもでも、あの、ここのキャンプ場どうかなってチョイスした後、うん、徹底的に調べるよね。うん、調べる、うん、トイレとかは徹底的に調べます。だからまずはネットで、うん、ナップとかで、うん、あのとかもあるし、そのキャンプ場さんのホームページもあるし、うん、そういうところに行って見るんですけど、うん、まあ、経験上ね、そこで答えは出ないね、うん、圧倒的に情報少ないよね。そうだね、うん、なのでやっぱり YouTube 見て、うん、紹介してくれてる方の動画見て、うん、確認するんですけど、そのね、紹介してくれている動画に当たれば話が早いんだけど、うん、うちみたいにさ、ただキャンプをしに行って動画を撮ってると施設紹介みたいなのなかったりするじゃん。そうそう、トイレの映像がなかったりする、うん、トイレが
映像で出てくるまで見漁る。もうそうだね自分たちが見たい施設そう、あのシャワーがどういうのかなとかさ、そうどこに住んでる方なんだろうね。関東の方だとあのピーヤさんとかさ、ピーヤさんね、うん、関東ほぼ行ってる方なのでピーヤチャンネルさん見るのもいいし、うん、西の方だと多分あのビリメンヨッピーさん、うん、うん、俺らは西の方はあんま行く機会がないから、うん、あんま見、まあ、もちろんみんなあんま見てないけど、うんうん、知ってるは知ってる、うん、うん、確か施設紹介とかあのタープの張り方とか、うん、結構いろいろと上げてらっしゃる方で、西の方の方はそういうのがいいのかもしれない。うーん、ただ、さらにさ北海道だ九州だって言っちゃうとちょっとうちら もうそもそもほら行く機会がないから見ないからさ、そうだ、ね、ちょっとよくわかんないけど、そういう人の動画を参考にするといいかもしれない。とにかく映像で見るのが一番だよね、うん、確認した方がいいね、うん、映像でね、うん、あとはもう 1,2 年以内に新規オープンしたキャンプ場さんは絶対綺麗、うん、あ、これねミミロさんだ。稲葉さん家も体調不良だったのですねって書いてあるんですけどね、そうなんですよ、我々少し前に流行り病を、多分ね流行り病だと思うね、うん、病院に行ってないのでまず検査してないので真相はわからないんですけど、まずね私が、40度の熱が出ました、うん、はい、3日間でロキソニンを飲むと下がるんですよ、うん、40度もある熱がそれこそ7度、うん、7度台になるね、7度台になるよね、うん、僕結構熱に強いんでもう7度台になると普通なんですよ。そうで本当にねロキソニンが切れる何時間後、6時間後、12時間後あのねガクガクに寒くなるんですよ、うん、あの切れてくると、で、あーやばい寒くなってきたってこれ薬中でスイってなってきてそうするとわーっと熱が上がって、うん、でロキソニン飲んで下げて寝るっていうのを繰り返したんでね、うん、3日間で4日目ぐらいでやっと熱が下がって、うん、でねその時はね喉の痛みっていうのは2日間ぐらいです。でもう唾を飲むと喉が痛いっていうのは1日だけ、ただね倦怠感はね2週間ぐらい 2,3 週間ぐらいか、うん、残ったね、うん、そんなになってるのに普通に同じ部屋で寝てたんですよ、うん、そしたら案の定僕が熱下がった途端にママがバーンってね、うん、40度の熱出して、うん、同じパターンだよね、うん、3日間4日間か、うん、約3日よく熱が上がって、うん、ママは喉痛かったんでしょ。喉すごい痛かった、なかなか声が出なくて、あ、約1ヶ月ぐらい声が変だったもん。そうだよね、あと倦怠感ね、うん、倦怠感は抜けなかったね、だるかったね、あ、こういうことを言うんだと思ってて、でも1ヶ月ぐらいで抜けたかな。そう、もう本当に1ヶ月だったら、ね、ああやっと抜けたねって思えるようになったね、うん、感じだね、うんうん、そんな感じですよ2人して、まあ、今はもう全然平気なんですけど、うん、そして2人して痩せました。うん、痩せたね、ね、流行り病ダイエット大成功だったよねでも食べなかったわけじゃないんですよ、熱があのロキソニン飲むと下がるから、そう、食欲は普通に、食欲は普通に、そうだからこれは食べとかないとまずいなと思って、うん、こっちもね食べられるうちに食べないとまずいなと思って食べるんだよね。そう、作れる時は作って食べたし、もう作りたくないとコンビニで買ってきてもらったりして食べたし、うん、まああれで痩せました、すごい痩せた、すごい痩せた、もうそれをキープするのに今必死になってるよね、もう無理だと思うせっかく痩せたのにまあ何キロ痩せたかは体重計で測ってないから分かんないんですけど、もうだってここのお肉とかなくなりましたもん、全然なくなったよ、浮き輪が全くなかったもん、ね、今ちょっとついてきてるよねやっぱりね、油断しちゃいかんの、うん、やっぱりこの2人が一緒に部屋にいるからね、うん、熱が出た時に確認すればよかったんだけど、うん、離れられないんだよね、違う部屋がないんだよ、部屋はありますよ、部屋はないよ、何を言ってるんですか、じゃあ次はお願いだからあれね、キャンプ部屋に行ってね外の外物置じゃねえかさあというわけで、はい、コメント返しはこの辺にしときまして、はい、しかし随分降ってきたな、ねえ、本降りで、下大丈夫なのかね、お腹減ってる、いや、ね、
なんかお菓子食べて終わりでもいいような気がする。ね。明日朝にしようか。もういいよね。というわけで、ラーメンはなしということで明日の朝にします。この雨の弱まる時間帯はあるのかい。なんかね、雨は、明日の朝方4時ぐらいまで降るみたいなんですよね。ワンちゃん明日の朝晴れてくれれば、撤収乾いてくれるかなみたいな。そうだね、乾いてくれるといいよね。一時は晴れマーク。乾くぞママ。これパパこいつ乾くぞ。うわあ、なんだよ、ちょうどうちらが来てる時だけじゃん雨。明日から天気がいいし。雨雲レーダー、多分ね、あとね10分ぐらいで、一旦止む。あ、止むな。止みますね。そこでルーちゃんトイレかな。うん、そんなに食べれるんだ。ラーメン食べれたよね。いや、ラーメンは無理だね。でやね、カールは別腹なんだ。なんでや、やんだ。トイレ行ってくるか。ちょっと一回ルーちゃんね、トイレに行かせます。はい、ルーちゃん起きて起きて、ごめんね寝てるのに。ルーちゃん一回おしっこしに行こうよね。でも雨やんだから。もうちょっと今もうちょうど雨降ってきましたけど、うん、さっきまで雨止んでたんだよね。うん、もうその合間を縫って、歯を磨いて、ママはお化粧を落として、寝る準備をしました。はい、戦闘力ゼロです。はい、ママは戦闘力ゼロになりました。うん、顔は映せません。ルーちゃんがうるさいので目薬しちゃいます。もうルーちゃんに目薬タイムお願いします。はい、さっきからそわそわしてるんで。はい、目薬？早くしなよ。早くしてちょうだいよ、早くしなさいよって言ってる。はい、よし、お利口さん。はい、どれにする？どれ？これ？これ？これとこれ？はい、じゃあこれほら、こうやって、まだ？どれ？やっぱこれなの？これがいいの？これがいいの？じゃあ1個でおしまいだよ。はい、おしまい。はい、おしまい。はい、ねんねです。降ってきた今一番やべえ時。いや、しかしさ、この雨雲レーダーってやっぱすごいね。うん、たった10分の合間を縫って歯磨きに行けるんだもんね。ああ、結構今すごいっすね。ああ、緑の部分とか来るよ、ママ。来る？うん。やばくない？これ。9時半、10時。うん、10時頃まで来るね。そうだね。10時ぐらいまで結構だね。うん、10時頃がほんとピークかも。うん、ああ、もうここからすごいね。行っといてよかったね。うん、10時過ぎまで何もできなかった。はい、というわけでございまして、はいはい、すいませんね、ママ戦闘力ゼロなんで、はい、向こうを向けないんで、もうね、いい時間になりました。6時半でございます。はい、雨もね、あの1時過ぎまで降り続くみたいなので、ちょっとこの雨音を子守歌にしながら寝たいと思いますので、ゆっくり寝ましょう。はい、というわけでまた明日の朝お会いしましょう。おやすみなさいませ。おやすみなさい。おはようございます。おはようございます。時刻は7時35分となりました。はい、昨日とは打って変わって、うん、清々しい朝でございます。そうだね、ちょっと風があるね。
夜中3時ぐらい目覚めた 時にはもう雨はやんでた。あ、そうなんだ、うん、多分ね、昨日の予報だとね、うん、1時ぐらいには止む予報だったんだけど、うん、寝てたから分かんないね、うん、朝方は止んでました、はい、で風がもう結構強くて、そう、朝6時少し前に風の音で目が覚めて、うん、そうだね、うん、風が、あ、強いね、タープ大丈夫かなって言っててね、まあ、予報ではね、3メートルぐらいでこれから弱まるので、うん、まあ、このまま続行ということで判断をしました、はい、多分大丈夫でしょう、うん、というわけで、はい、早速朝ごはんにしていきたいと思います、はい、朝ごはんは昨日の夜食べられなかったあもちんの尾道ラーメンです。はい、メニューの繰り下げとなっております、はい、昨日夜食べられなかったからね、なんでか食べられなかった、はい、なので朝食べます。なんか来た、うやった、どういうことよそれ。大変なことが起きました。蒸し出しラーメンになりました。なんでさ、わざわざそこに入ってくるかな。蒸し出しラーメンです。着地成功、全特会、全特会、はい、全特会です。足りないかな。はい、全特会になりました。はい、で昨日の夜ね、ご説明した通りなんですけども、具をねどうしようか悩んだんですけど、昨日のスーパーでこんなにすごいものが売ってたのでこれを買ってきました。具材3種盛り、うん、麺ハオケイ、何麺ハオケイって書いてある。本当、うん、10% 引きで買ってきました。メンマと味付け卵とチャーシューが入ってます。これでね、ラーメンにしていきます。はい、作り方ですが、まず麺を茹でるお湯を沸かします。はい、で、スープのお湯も沸かします。別々なんですね、はい、はい、早くやっていけるように両方とも先に沸かしておきます。わかりました。はい、中身こんな感じになってます。スープ付き、スープはこれ1個、あー、スープ2個、麺2個、うん、ですね、ですね、お、これはドイツラベルです。何ドイツラベルです。あ、麺はね、うん、1分10秒から20秒、早いの。丼にスープを注ぎ、その中で茹でた麺を水気をよく切って入れてください。麺を箸でよくほぐし、お好みでチャーシュー、メンマ、ネギなどを乗せてお召し上がりください。チャーシュー、メンマ、ネギありますよ。ありますよ。味付け卵もありますよ。ありますよ。水をよく切ってっていうのができないね。え、水をよく切ってっていうのができない、ね、まあまあ、だから水少し少なめにしてあるから大丈夫。そういう問題なの、うん、よくいいんで、ごめん、天空切りができないわけでしょ。うん、だ大丈夫で、まあキャンプなんで、ね、キャンプだから。あのさ、土じゃない、ここ。土ですね、はい。雨降ってすごい水が結構あったじゃない、うん、あったあった、バシャバシャでしたよ。でももうないね。うん、水はけは悪くはないんだね。なんかさ、土といっても粘土質ではないみたいだから、うん、でもね、あれですよ、こんな感じ、やっぱり跳ねて、うん、ポールの足の下の方とか見てください。これだいたいね、みんなこんな感じになっちゃってます、跳ねて。ほら、焚き火台もこんな感じ、水跳ねですごいことになってる。うん、すごいよね。テントの下の方も結構跳ねちゃってる。もうこれはもうしょうがないね。ほうきでパッパッてやって。じゃん。お、沸きました、沸きました。麺投入。ヘイシリー。1分30秒タイムかけて。優秀だな、シリー。いきますよ。どうぞ。そこに入れるんだ、うん、なんかお肉みたいなのが入ってる。本当だ。おっと、1分30秒経ちました、はい、さあさあさあ、スピード勝負ですよ、はい、天空切り、天空切り、天空切りお願いします。はい、私もお手伝いしましょうか。火止めます。これ湯だったか、これ、まあ、バリ方ということで、うん、天空切り、硬いよ、ね、言ってるだけ。硬そうだけどね、うん、天空切りしてよ、後でやればいいじゃん。おっと、怒ってます。はい、はい、
虫から守る。うん、これをやられたらもうアウトだからね。変えられない虫だし。虫、本当に虫出しラーメンになっちゃう。極極み虫出しラーメン。もう行く？開ける。さあ、具材を投入します。開けまーす。じゃあ。ブワー飛んできた。なんか飛んできた。玉汁が飛んできた。よ、開きました。味付け卵が顔を出しました。さあ、ちょっとね、実況してる時間はありませんよ。うん。じゃん。じゃがじゃがじゃが。結構厳重に真空パックされてますね。もう手でやっちゃいます。ママグラ立ってきました。グラ立ってきました。ママじゃなくてさ、グラ立ってきました。なんか多くない？分量間違えてませんか？大丈夫ですか？大丈夫だと思うけど。ちょっと待って先生、明らかにお皿は小さいからね。でもね、そうなの、普通のほらラーメンの丼よりも一人前余ってますね。まあいいか。まあいいでしょ。完成です。はい、尾の道、なんだっけ、尾の道ラーメンだよ。 あっこちゃん、あっこちゃんラーメン、あもちん、あもちんか。はい、完成です。完成です。尾の道あもちんラーメンでございます。さあ、あったかいうちに、すっげえいい匂い。いただきましょう。めっちゃいい匂いする。ね、美味しそうな匂いだよね。うん、ああすごいいい匂い。お醤油の色が濃いね。濃いですね。スープからいただきましょうか。はい、いただきます。うん、おうおうおう、おいしいですね。おいしい。あ、本当にお醤油が濃いんだね。お醤油濃い。あ、なるほど。あ、おいしいね。うん、うん、いいです、いいです、おいしい。うん、麺いいよ。うん、うん、バッチリバッチリ。しっかりあれで揚げといてよかった。うん、あ、尾道ラーメンって初めて。なんか広島でさ、うん、泊まった時になんかラーメン食べたよ。あ、俺なんか食べたな。でもさ、レモンだったね、パパが食べたのね。そうそうそう、あのね、あ、瀬戸内塩なんとかっての食べたの、うん、そうだそうだ。これじゃないんだよ。私ね、あれだよ、あれ食べたんだ、お好み焼きとかけフライ。だから尾道ラーメンと悩んだんだ確か。だから覚えてたんだよね、うん、多分ね。本当に醤油濃いんだね。うん、お醤油濃いね。うん、うん、いいね、朝ラー。うん、うん、さあ、今回のアメキャンプ、うん、いかがでしたか？アメキャンプ、ちょっと雨が強くなった時があったので、うん、大丈夫かなって、浸水してこないかなって思ったけど、うんうん、そんな感じもなく、うん、割と楽しいアメキャンプでした。雨もいいんだけどね、テントが乾いてくれれば。アメキャンプとしては最高のシチュエーションだったね。うん、立てる前に、立てる時に降ってなくて、そうそう、立て終わってから降り始めて、撤収は晴れて、うん、まあまあ乾くと、うん、うん、雨キャンプとしては最高です。流れ的には次に、うん、ちなみに結構昨日降りましたけど、浸水被害はゼロだね。うん、うん、ない。うん、美味しかった。はい、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。美味しかったです。ありがとうございました。何気にうちのおかぱもこういう食卓も、うん、視聴者様の頂き物で支えられております。支えられております。ちなみにうちの家の方の食卓の野菜も稲子さんという方に支えられて、送っていただくんですよ、毎回いただいて。稲子さんいつもありがとうございます。いつもさ、新鮮野菜だから家で食べちゃうから、そう、キャンプに持ってくる前になくなっちゃうんだよね、うん、さあ、お片付けしますか。はい、うちはね、洗い物はね、こういう桶で持ってっています。前ね、カゴを使ってたんですけど、カゴだとこういう飲みかけのお茶とか、あと、なんだろう、油物とかの汁が垂れちゃうんですよね、ダラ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 。なので、こういうもう桶にしました。これだったら持ち運び中ね、ダラダラすることないので、こういう桶にしました。これね、意外と役に立って、冬場とか歯磨きに行くのが億劫な時は、もうテントの中で歯磨いてこれにペーしちゃいます。で、次の日暖かくなってから、あの炊事場に、まあ、捨てに行くと。何気にこれね、いいですよ、OK。これ畳んでぺったんこになるんで。ね。これなかなかおすすめです。
行ってきます。行ってらっしゃい。というわけでママが洗い物に行ってる間、私は6月上旬上大川レジャーペンションの最低気温最高気温のコーナーをやっていきたいと思います。よろしくお願いします。現在の気温なんですけども、18度です。もうねだいぶ天気が良くなってまいりました。昨日の天気とは打って変わって良い天気になってきました。はい、それでは最高気温の方を見てみましょう。ででん、はい、出ました最高気温、外25度、幕内はね28度。やっぱりね昨日少し日が照る時間帯があったんですけども、日が照ってくるとやっぱりね幕内って結構暑くなりますね。 28.9 度です。外は25度ぐらいでした。それでは最低気温を見てみましょう。じゃじゃん、出ました最低気温ね15度ですね。中も外も15度。でもね昨日ちょっとまあ風があって、今もそうなんですけど風があったので結構ね寒いです。 T シャツ1枚では入れません。 T シャツの上にパーカーを着ていてもちょっとね肌寒い感じだから、うちはその上に雨の日にも使えるような水を通さないジャケットを着て過ごしてました。だから3枚着てましたね。それでまあまあ普通にいられるかなっていうぐらいな感じでした。風が吹くとですねやっぱりこの季節はまだ寒いです、夜なので、上着はね必ず持ってきた方がいいと思います。で、川のそばとか昨日みたいに雨が降ってるとかなり湿気がすごいので、なんだろう、こういう普通の生地のパーカーとかだともうね衣類がね湿ってきちゃうんですよね。なので雨とか弾く上着を1枚持ってくるのがいいのかなと思います。そうするとね過ごしやすさが全然変わってきます。以上、6月上旬上大川レジャーペンションの最低気温最高気温のコーナーでした。ありがとうございました。はい、それではこれより撤収を開始していきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。時刻は8時53分となりました。いい時間ですね。いい時間です。もうねもうだいぶ乾きましたよ。テントから熱気が伝わってきます。そういえば昨日テントの中にハエが 2,3 匹入り込んでたんですけど、蚊がいなくなるスプレーをシュッてやったら結構お亡くなりになってたね。あれ効くね。ハエまでなくなってた。効くんだね。効くね。ハエもいなくなるスプレーだったね。これ本当に蚊がいなくなるスプレーだった？あなたが使ったの。虫がいなくなるスプレーじゃなかった？わかんない。ちょっと見して。あのカゴに入ってるはず。これ使いました。これ使ったらね、ハエもお亡くなりになってました。蚊がいなくなるスプレー200回。200回用。緊張ですね。うわ、なんだこいつ、やべえやつがいる。ママやべえやついた。うちのテントに近づいている。でかでかすぎ。ワルドなんですけど、こいつ見える？何がいたの？ヤバ系こいつ、超ヤバ系。これはちょっと森にお借りいただきます。何こんなでかいの。何が気持ち悪い。イモムシ系なの。でかすぎ。ワルドなんですけど話聞けよ。うわ気持ち悪い。カリカリいってる、カリカリいってる。これ何噛んでんの。噛んでるよこいつ。うわすごでかすぎ。ワルドルちゃんが踏んだら大変大変だよこれ。うわ気持ち悪い。森にお帰り。やべえやつだね。あんなのがテントの中にいたかと思うとゾッとするぜ。どうした？これ虫に見えるんだいつも。ただのひび割れだろ。もうねすごい、昨日の雨で泥跳ねがすごいです。完全には無理ですけど、ある程度これで落としたいと思います。熱い。乾いてくれるのはありがたいけど暑すぎるのも地獄だね。
もう完全に乾いたね。乾いた？ああ。よかった。これもう倒しちゃっていいんだよね。うん。行きます。はい。よ。いやでも乾いてよかった。あ？ヘルプミー。何やってんの？なんでこんなとこ。カメムシがいたから足をこうパンってやろうとしたら後ろに飛んでちゃった。ああ。お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、撤収が完了いたしました。お疲れ様です。おい。はい、こちらのキャンプ場いかがでしたか。はい、平日利用だったのでとても空いていたんですが、やっぱり土日は人気なようで混んでるようです、うんうん、結構ねパンパンに埋まってるそうです、はい、しかもこれから夏シーズンなので。そうですね。さらに、熾烈な争奪戦が繰り広げられるんではないでしょうか、はい、ただここ本当にお子さん連れで川遊びしたりとか、あとまあ年配の方も落ち着いて広々とした区画でキャンプができるのでいいんじゃないでしょうか。はい、設備もねしっかりしております、うん、はい、我々の選定基準を十分満たしております。満たしておりますね。ウォシュレットあり、シャワーあり、うん、お湯が出て、うん、十分じゃないでしょうかね。そうですね、はい、ちょっとあの今回ねずっと雨が降ってて、うん、綺麗な川の風景をお届けすることできなかったんですけども、うん、普段はねすごく澄んだ綺麗な川でございますので、はい、これからの夏シーズンぜひ、ご来場いただければなと思います、はい、というわけでございまして、はい、これで1泊2日のキャンプを終わりたいと思います、はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。さようなら。アディオス。アミゴー。